はい、皆さんおはようございます。今日はね、もうなんかね、いろんなことがあってね、何を話そうかっていうね、ことでね、考えてるわけだけども。まあ、個人的とかね、まあ、そのうちの、まあ、会社のこととかね、また実はね、M&A の話があったりしてさ。いやーね、どこで噛みつけてくるのかね、わからないけども。ちょっとね、具体的な話があったんで、ちょっと、こう、相談に乗ってね、聞いてみたら、あ、なるほどな、ということが、まあ、わかったんで、まあ、これね、どうするか、ちょっと、いろんなとこにバランス感覚来るからね、ちょっと、こう、相談していかなきゃいけないな、みたいなことを考えていたりしてて、まあ、今はね、資産ってものについてのね、考え方がだいぶ変わってきていて、例えば、まあね、当社が、の親会社っていうかね、今、リドグループっていうところに入ってるんだけども、まあ、ここは一応賃貸管理のね、管理業っていうことで、伸ばしてる会社で、まあ、賃貸の仲介とか管理をね、してる会社だね。だけどさ、この会社ってすごく、管理なので、不動産を保有するっていうことじゃないんだよね。で、上場会社としては、非常にその方が、まあ、都合がいいっていうか、ですね、この決算症状のね、問題でいくと、あまりね、多くの不動産を持ってるっていうのは、あまり、好まないようなんだよね。まあ、そんな感じで、見てると、もっとこうね、根本的なところにね、資産家っていうものがいるわけじゃない？で、そこに対するアプローチがあまりにも、なさすぎて、とりあえずね、1月に僕は、ちょっとね、そこで講演することになって、ですね、このリドグループの資産家の人たちに、いろんなね、アプローチをかけるみたいなことを今やってるわけだ。まあ、そんなわけでね、まあ、頼まれて動くわけだけども、やっぱり、そういうさ、まあ、技術的なものを持ってる人ってあんまりいないんだよね。だからまあ、そういう面では、うちのこの CF1 という会社は、まあ、価値が高い。っていうふうに、見られやすいわけだね。で、さらにね、まあ、昨日は本当にね、まあ、一つの仕事なんだけども、ちょっとピリピリしたね、仕事だったんだけど、ようやく型がつきましてですね、まあ、非常に、気持ちいい、一日をね、過ごさせていただいて、昨日は、ちょっと、自分の中でね、祝杯をあげて、ちょっとまた飲みすぎてるっていう。なんだかの理由でいつも飲みすぎてるんだけどさ。まあ、ありがたいことでね、いろんな方から、ね、お仕事いただいて、まあ、この年になってもね、いろんな形で、ご活用いただいてる状況ですね。まあ、ちょっとそんな話をね、とは別なんだけども。いや、昨日ちょっとね、金の話したじゃないですか。で、そのね、そもそも、ね、この、金ってさ、まあ、その、価値があるかどうかって考えるとね、要するに、ただのものなんだけど、要は希少性っていうこととね、やっぱりこの、もう古代エジプトの時代からさ、ね、その、金の、価値というものが、やはりあって、ね、皆さんご存知の通りの、いわゆる、あ、そうだ、あ、ちょっと待って、あ、それ準備しておけばよかったな。今度ね、アパマン、アンパンマンミュージアムか。ね、の跡地でね、今年の12月からですね、古代エジプトのね、展覧会が始まるんですよ。で、それの、その中身のね、品物を持ってる、会社とですね、うちはすごい懇意な関係にあってね、で、ぜひ見に来てくださいよ、なんてことで、前回ね、角川春樹のね、なんだあれ、埼玉にあるのかな、ミュージアムがあって、まあ、そこでね、1年間、1年じゃないか、1年はなんないね、それが大盛況で、まあ、これから一応ね、横浜で、目玉として、やろうなんてことで、ツタンカーメンのね、展覧会やるそうなんですよ。調べてみてください。ツタンカーメンのね、秘密みたいな、なんかそんなテーマだったと思うんだけどさ、やることになって、ですね、それは本場のね、その大エジプト、大エジプト博物館か。
っていうのはね、まだ開業してないんだけども、まあ、そこに多くのね、古代のものを収蔵されていて、で、結局ね、その昔はそれを、世界に貸し出してたんだけども、やっぱり輸送の段階でね、やっぱりこう、なんとか傷がついたりね、いうことで、で、もう出さないってことになっちゃったのね。まあ、その代わり、そのレプリカをね、全く同じようなレプリカをですね、作って、で、それを、世界にね、3つしかないんですよ。で、その3つしかないものの、1つなんだよね。まあ、それが、実は日本にあって、それを今度皆さんにね、お披露目しようということで、横浜のね、いわゆる、観光の目玉みたいな形で、やることになってますので、まあ、ぜひ皆さんね、よかったらね、行ってやってくださいよ。ということで、まあ、ちょっと話がそれたけど、まあ、金の価値ってそこからスタートしてるわけだよね。だから、じゃあ、昔のね、まあ、十字軍の遠征とか、いうとこでね、世界の、いわゆる、いろんな、財宝をね、略奪してきた、歴史があって、その略奪してきた、ものが、資産となってね、ヨーロッパの国を栄えさせたわけだよね。で、それはさ、略奪の世界じゃん。だから今、戦争が起きてるのもそんなような形で、結局略奪の世界だよね。まあ、日本も、実は、ね、まあ戦争で、勝った時もあるわけだよね。まあ、その時に大きな、ね、ものを略奪してきて、ですね、あったり、逆に今度ね、戦争負けると略奪されてね、いろんなものが アメリカに行っちゃったりね、するわけだね。で、一番怖いのは、まあ権威っていうかね、権限っていうものがアメリカに移譲したまんま、79年経ってる現在があるわけだ。だそういう面でいくとね、まあ今度は、独自の資産ということでね、今、これね、僕がこの話をするとね、この人あんまり知らないんじゃないかって言ってるけど、あんたこそ知らないんじゃないかっていうね、ブリックスの台頭を見るとね、まあ、黙ってられないくらいの世界なんだ。それで、今の、まあ、ロシアもそうだけども、2022年にね、急激にバーンとこう、金のね、保有量を増やしてるわけね。で、これの動きっていうのは、まあ、地政学的なね、リスクに、応じて、やってるって言ってるんだけど、そうじゃないんですよ。これね、これから先ね、まあ、基軸通貨のドルというものが、結局、価値がね、どんどん落ちてく可能性が高いわけじゃん。で、ブリックスの中では、今度各国の、要するに通貨ね、まあ、どういう形で発行するかわからないけれども、まあ、その通貨の裏付けとして、起きてるのが、まずね、金本位制度なんだけども、まあ、これっていうのはね、現在の資本主義経済には合わないわけ。なんでかというと、固定する金、ね、分量しかお金発行できないってことじゃん。ってことは、インフレが起きてくると、どんどんそのね、価値は上がってくるんだけども、ただ、発行する分量が少なくなれば、やっぱり自国の、要するに、景気にね、影響を与える、いわゆる、お金をの発行量が限定されてしまうってこと。で、それで今ね、世界で動いてるのは、いや、別に金だけじゃなくていいじゃんってこと。それ何かっていうと、資源なんですよ。だから今、オイルのね、いわゆる、産油国なんかは、当然そのね、原油とか、その金とか、まあ、その他のものね、大きくパッケージ化してね、それを裏付けにするなんて動きがあって、で、実際新興国では、今、どんどんそのデジタル通貨を発行して、で、それに対する裏付けをね、急激に進めてるわけ。で、それは何かっていうと、結局、ドルと対抗するためなんですよ。でも、すでにね、いわゆる、原産国、原油国かの、いわゆる、国の、原油を買うには、ドルを買ってからじゃないと買えなくしてしまったってことね。で、これを、50年、くらい続けてるのかな。で、それに対してもうそろそろいいんじゃないかって動きになっていて、産油国ね、産油国の方は、ドルを返さなくても、いわゆる、このペトロダラって言うんだけども、その産油国は、直接ね、中国にも、いわゆる、元でね、輸出する。で、そうすると、産油国は、そう、ね、いただいた、取得した元で、中国のものが買えるわけじゃんってこと。で、ロシアもそうだね。ロシアも今、ね、
今度、金の保有量をどんどん増やしながら、あと、オイルもそうだし、食料もそうだね。まあ、そういうものってものが資源があるから、じゃあ、自分たちの資源を中心としてね、じゃあ、日本の円でも買えますよ。ね。まあ、今と日本の円はね、ドル、アメリカに規制されちゃってるから買えないけれども、じゃあ、中国は、元で買えるし、他の国の通貨もね、その国の、まあ、持ってる資源と、比較して、ね、良ければ、そのお金で、結構ですよ、と。で、そういうような動きになっていて、で、その中で取得した、いわゆる通貨を、まあ、ドルに変えたりね、円に変えたりしてね、自分たちの、付き合いの深いところの、通貨に交換して、で、物を購入するっていう、こう、今までと全然違うね、基軸通貨っていう物事の考え方が、だんだん離れてるってことを、結構皆さん知らないんですよ。だから何かっていうと、言わないから。で、むしろね、都合のいいようにしか言わないじゃん。で、このね、今これ、金の保有残高ね、見ると、今ね、アメリカがダントツで、8133トンっていう公表がされてるのね。で、日本っていうのは、このデータでいくと845トンっていうことなんだけども、これは去年の8月末ね。で、僕が講演で話したのは、2018年の頃かな。その時は799トンだったと思うんだよ。だから、若干金がね、増えてるわけ。ところがこの金はさ、どこ行ってるかっつうと、FRB に行ってるんですよ。まあ、アメリカに行ってるわけ。で、ね、日本の国にはないわけ。で、要するに向こうに運んで、向こうで保管してもらってるってことになってるんだけど、誰もその金のね、まあ、このアメリカの保有してるという金の現物を確認したことはある人はいないんですよ。つまりね、要は、基軸通貨で、ね、ドルがあるから、ね、みんな安心して預けてるけども、現物確認してないわけ。ってことは、この8133トンっていうのが、本当にあるかどうかっていうのは、これね、とりあえず、ね、言ってはいるけども、人から預かってきた金ね、もう自分の国の金としてカウントしてる可能性高いんじゃないかなと思ってるわけ。だからすごくね、これはデンジャラスだなと。で、これね、まあ、あんまりここでは言えないけどね、まあ、2位のドイツが持ってるね、3352トンっていう金があるんだけども、まあ、この金についてさ、ね、これもね、預けてあるわけじゃん。で、それをね、まあ、ドイツが景気悪くて、そのね、返還を受けようと思ったら、帰ってこない。で、ようやくなんか半分くらい返ってきたって噂なんだけども、要するに、ね、その金の現物を確認しに行ったところ、ね、そのアメリカの、とてつもないその軍事施設の地下の埋蔵、ね、要するに、金の保管施設には置いてあるっていうことで、そこには一般人入れないんですよ。で、外国人入れないんですよ。っていうような 理屈で、中確認できないんだから。っていうことだよね。だからね、これ実際に、今ね、何が言いたいかっていうと、金価格見てくださいよ。僕がさっき言ったね、2018年、頃に、この話をしたときに、金の価格ってのはね、まあ、4000円台だったと思うんだよね。でも今1万5000円超えてるでしょ？で、ドル建てでもすげえ上がっちゃってるわけ。ってなるとどうなります？どうなるか。わかるよね。だってさ、預けてる金の価格が上がってんだぜ。で、返すときにどうすんのよ。ね、現物で返してもらうのか。で、その時に、ね、その現物で返すとすれば、一回ね、保管してる金をさ、用意しなきゃいけないじゃんさ。っていうことが、今、起きてるわけ。だから、中央銀行が、まあ、どんどんね、金の保有量を増やしていて、これ世界中ですよ。で、中国はね、2165トンって書いてあるんだけども、そもそも中国っていうのは、皆さんご承知の通りさ、金っていうものに対してね、ものすごい、こう、なんとか、需要があるわけだよね。だってそうじゃん。まあ、ね、日本にさ、中国の人来るとね、もうあっちこっちじゃらじゃらじゃらさ、で、まあ、いわゆる宝飾品としての金の価値ってものをみんな持っていて、で、彼らは何かっていうと、自国のね、信用度がそれほど高くないし、通貨もね、結局高くなかったから、要するに、ね、資産を身につけるっていうね、文化があったわけ。だから金の需要ってすごいあるわけよ。だから、
で、その、まあ、国が持ってるね、金以上に、まあ、以上かどうかわかんないな、国が持ってる金と合わせると、今度、ね、自分たちの持ってる金もあるわけじゃん。ね、で、それ足したらすげえ数になるし、今、これモンゴルの方かな、あっちの方でね、金の埋蔵量ってまだまだあるわけだ。で、それ今、ね、昔は、その、コストが合わなかった金そんな高くなかったからね、今はもう1万5千円、日本円で言ったらね。で、そうすると、割に合うわけよ。だから今、急にまた増やしてるわけ。ってなると、国内でさ、要するに、埋蔵してる金があって、で、また、国民の持ってる金があって、自分たちの持ってる金があるわね。で、この間、ちょっとね、貿易商の人がいて、まあ、日本と中国の貿易してる人とね、ちょっとしたことで、話をしたときに、この人ね、向こうで金貨ね、まあ、当然向こうのパンダ金貨とかいろいろ発行してるわけだよね。金貨はね、持ち出しできないんだよ。って言ってた。うん。だから、お金は、まあ、日本の貿易で使うからっていうんで、中国の会社から日本の会社に送金することは、結構ハードル高いけど、できちゃうんだよね。で、それで、まあ、貿易をしてるわけだけども、要するに、現物は出させてくんないって言ってましたよ。だから、それくらい、今、中国というのは、非常にその金に対してね、なんとか、神経質になってる感じかな、って、ね、いうのがわかるわけ。だから、金価格って上がるんですよってことでね、まあ、そんな意味で、まあ、あとは、あとはね 利用価値が結構あったりするんだよね。で、まあ、そういう面でいくと、まあ、金というのは、これからね、非常に、価値の創造っていうかね、インフレに強いって言われてる。で、今ね、考えてみてくださいよ。ね、ここの6年間くらいで、3倍以上になってるってことは、ね、インフレ率を大きく超えてるわけだよね。で、なんでこういうことになったのって言ったら、まあ、総合的な判断から見て、ね、やっぱり、ね、問題なのは、例のパンデミックですよ。で、これによって経済が混乱していて、で、物価、物の価値が上がってきている。で、今度、労働、ね、的な、要するに、収入ってものが、それほど伸びていない。で、さらに、そういう中でね、要するに、不安に思ってる人たちがどんどん増えてきた。で、それは何かっていうと、富裕層の人ですよ。で、その富裕層の人っていうのは、まあ、僕はね、そこを中心として仕事させていただいてるから、実際に内情をね、よく知ってるわけだけども、キャッシュを持ってるわけだよね。で、今まではキャッシュ、ね、日本の円っていうものに対しては、非常にね、安定してた。ところが、今度は、そのキャッシュがね、目減りする一方になっちゃった。なんでかって言ったら、要するにインフレがね、起きて、5%、6%のインフレですよ。で、いうことがあって、で、そう考えると、お金の価値目減りするよねってことになって、じゃあどうするかって言ったときに、やっぱりそれをね、安全資産に移そうっていうのが、まあ、金を買う人もいるんだけども、ただ、これね、僕はね、いつも言ってるんだけど、金なんてね、要は、利回りがないわけじゃん。要するに、ね、上がり下がりの話になっちゃうんですよ。だから、インフレに強いっていうもんで考えると、まあ、そんなに保有する必要ないよね、と。で、いうことで、大体僕なんかは、首都圏のね、不動産、を皆さんにね、勧めてるわけですよ。まあ、そう考えると、まあ、今ね、不動、首都圏、まあ、首都圏、特にね、東京都内なんていうのは、不動産の価格がどんどん上がってきちゃったよね。で、その上がってきちゃった時に考えると、ね、なんで上がってきてるかっていうと、まず、ね、その中国の人たちが買ってるってこともあるよね。だけど、世界の人たちが、から見てね、一番安全な不動産ってなると、やっぱ東京だよねってなっちゃうんですよ。で、なんでかっていうと、これ皆さんご承知かどうかわからないけども、このね、ニューヨークのね、ウォール街だったり、ですね、これは、ね、シカゴだね。シカゴとかサンフランシスコね。の、一等地という呼ばれてるところでね、に、要するにさ、オフィスビルを作ったわけだ。で、商業、ビルを作って、で、それトリプル A っつってね、もう最高の、
ね、安全性が高いってことで、だから利回りはそんなに高くないけども、要は安全資産として売られていた、で、AAA の債券ね、これはまあ前にも言ったから、まあちょっと簡単に言うとね、証券化っていうのはですね、要するに、まあここで物件がありますよねと。あ、こっちか。物件がありますね、と言って、で、ここにね、まず借り入れをしますね、と。で、これは、金融機関からの借り入れをする。で、これを、まあ、いわゆるデッドっていうわけだよね。で、それで、この部分の第一次出資証券だったら第一次出資証券ね。で、これが一番安全なところなんですよ。で、この次に第二出資証券っていうのは、ちょっとリスク高いけど、利回りが高い。で、最後、レスゴっていうものが、一応、ね、その運用する会社の利益になるわけだね。ところがさ、こう積み上げてきたものに対して、ね、この価値がガンと下がっちゃうと、上から順番に飛んでいくっていうことなんだよね。で、AAA の債券が飛ぶってことは、まず 100% ありえないっていう話だったんだよ。この AAA についてはね。ところが、26% さ、ね、下落しちゃったわけだよ。で、ね、いわゆる、利息が払えられないっていうこと。ね、当然、家賃が入らなかったら、利息を払えないわけだよね。で、家賃が入らなくなってきちゃったから、利息が滞っちゃった。トリプル A ですよ。で、それで、ね、その債権が 26%、ね、資産的価値が下がっちゃったってことで、今大変なことになってるわけですよ。で、それで、ニューヨークでこれですよ。っていうこと。で、ニューヨークだと、キャップレート昔はね、1.2 とか、ね、そんな感じですよ。で、それを、ね、いろんな形で組み上げてって、要するにもうちょっとね、高い利回りで、回してるわけだよね。東京見てないよ、まだ 2.5% くらいでしょ？ということになると、要するに、この安全資産ということで考えたときに、ね、例えば、東京の場合ね、今は、一番人気の高いのは、やっぱりホテルですよ。ね、ホテルのファンドとかね、あと、レジデンシャルのファンドね、もあるわね。で、あとは、商業施設も、まあ、ちょっとあるわね。で、だけど、レジデンシャルって、まあ、居住系のファンドっていうものについては、ある程度安定してるわけ。ところが、これね、ファンドだと、また同じこと起きるでしょってこと。で、ね、東京の場合は、例えば、そうだね、まあ、ホテルなんかでも20億くらいで買えたりするじゃない。で、ってことは、で、その、ファンディングする必要もないんですよ。要は、ね、そんなでかいものドーンって言って、ゴーターっていうような世界じゃなくて、コツコツちっちゃいものじゃん。で、我々が取り扱ってるね、まあ、マンションなんていうと、まあ、10億とか8億とか、そんな感じでしょ？そう、自己資金ね、3億円くらい入れて、あとは、もう、その時点でも、この銀行として見ればさ、美味しい話だから、融資受けられるわけですよ。で、それで、ね、うまく調整していく。まあ、まあ、この間の方は、ね、3億くらいの物件で1億投資して、で、金融機関の方で、ね、借りれた。これは別に、東京に住んでる人じゃないんですよ。で、いうようなことがね、これからどんどん起きてくるわけ。だから、ある意味で、ファンドなんていうのは、やっぱりリスク高いじゃんってことなんですよ。やっぱり現物ね。で、現物っていうことは何かっていうと、まあ、うちの方でアレンジして、法人立てて、で、その法人が、に対して、まあ、いろんな形でね、出資したり、貸し付けしたりして、ね、お金を用意して、投資する。で、その投資したものに対して、今度はこの会社ごと運営するっていうね、ことを今、させてもらっていて、で、そうするとさ、ね、そのリターンは、役員報酬とか、要するに、貸した金の、ね、利息だとか、なわけだよね。ってことは、自分の会社に自分が金貸したり、ね、自分が出資したりしてんだからさ、ね、怖いこと何もないよね。まあ、一番怖いのは、その物件の価値が下がるとか、空室率が増えるとかだよね。だけど、我々が見てさ、ね、ね、この間も、うちのお客さんでね、新宿の物件、ね、これちょっと、まあ、相当の金額なんだけど、その物件買ってもらってね、で、たまたまその一軒が空いちゃったのね。で、たまたまそれが13万8千円で貸してたやつが、で、これをちょっとリニューアルかけて、賃貸で貸そうぜって話になった時に、うちの社員がね、20万くらいでいけんじゃないですかみたいな。って、お前まさか無理だろって言ったら、ま、本当に借りてくれたんですよ。っていうくらい、ね、要するに東京都内の家賃っていうのは、ね、安いわけ。
でね、要は、今の利回りというもので考えるとね、昔、昔とか、ね、日本の不動産の投資の良くないところは、旧借地借家法って言ってね、例えば、家賃を上げようと思っても、ね、入居者が、うんって言わなかったら上げられないんですよ。で、訴訟やったところで、ね、コストと時間かかるから、結局諦めちゃうってことが多いわけだよね。だから出るたんびに家賃を少しずつ上げていくってことになっちゃうんだけど、アメリカの場合違うからね、例えば、2年契約で2年契約でね、じゃあ10万円で貸してますと言ったらね。で、その次の更新の時ね、更新とは再契約なんだ、向こうは。ってなると、次は13万ですよと言った時に、ね、13万で借りなければ出なきゃいけないっていうルールだから。だからアメリカの不動産っていうのは非常にね、どんどんね、インフレとともに家賃が上げられる。とか、日本はインフレが起きてるんだけど、家賃が上げられない。っていうような現象が今あるわけ。っていうことを、まず理解しなきゃいけないよね。あ、ちょっとね、この CF ネット不動産ウィークのネタをちょっとバラしちゃったけどさ、で、不動産の、ね、投資の理屈ってそういうことでしょ？で、今、うちは、まあ、今日のね、朝のラジオでもお話しさせていただいたんだけど、1300人くらいのね、すでに買ってくれたお客さんがいて、まあ、この人たちが再投資してくれてるわけだよね。で、新たな人たちは、ゴールド会員っていうので、入ってきていただいて、年間13,200円払ってもらって、会員になっていただいて、それで、結果的にね、まあ、買うまで面倒見させていただくっていうような仕組みなんだ。で、そんなことをやって、どんどんね、増えてきてるけども、で、堂々と僕たちは、で、ラジオでも公言してる。で、この人たち一人も失敗した人いないんだから。一人もですよ。で、僕はラジオで言ってるわけじゃん。で、本当に僕の言うことが、ね、正しくなければ、ね、当然だけどラジオに、ね、苦情殺到するだろうし、このね、YouTube で言ってることに対しても、苦情殺到するんじゃないですか？だけど、ないでしょ？コメント欄にも書いてくるやついないでしょ？っていうことですよ。つまり、ね、失敗した人いないの。で、それは何かって言ったら、物件を見る目なんですよ。だから、ね、要するに、ね、もう今インチキなさ、セミナー会社があって、とかあってね、なんか会費、ね、年間200万取るそうですよ。で、その代わりね、買える物件紹介しますみたいなことで、結果的にね、入会したけど、なんか知らないけど、静岡の物件とか。ね、利回りは高いけどね、銀行が融資するみたいなことを言ってるんだけど、そんなもん買っちゃったらさ、ね、これからね、人口が減少する中でね、外国人が入らないようなところで、ね、投資していったら、それはね、やっぱ食いすぎ損も出てくるだろうし、事業自体がね、うまく回らないってことになっちゃうんですよ。だから、やっぱりね、利は元にありっつってね、やっぱりこう、買う物件を見極めらないとダメなんですよ。っていうことなんだよね。だから、うちのね、まあ、CF ネットグループもそうだし、まあ、うちの CF1 っていうね、まあ、田舎にある会社だけども、わざわざね、日本中からさ、僕のね、コンサルを受けに、ね、宿泊しながら来ていただくわけじゃない。で、必ずみんなね、納得して、また、満足してね、帰っていただいて、まあ、その方たちの、まあ、次の投資ってものをね、させていただいてるわけ。そういうような、まあ、長い歴史の中でね、培った、ことで考えると、いいですか？金の上昇っていうのは、ね、これは、いわゆるインフレをヘッジするってこと。ってことはどういうことですか？この上昇とともに、ね、同じレベルの、要するに安定資産があるとすれば、ね、それも上昇するに決まってるでしょってことなんだよ。だから、そういう意味ではね、今まで、不動産投資っていうのはさ、まあ、あんまり、知られてないわけじゃん。で、僕が2000年に、あっと驚く不動産投資って本を書いたわけ。で、多分今でもね、アマゾンで中古売ってるからさ、まあその頃っていうのはね、まあ日本で初めて書いたもんだから、ね、素人向けに書いたわけだよね。で、だからそんなに技術的なものは深いものはないけれども、その後にね、まあ朝日新書だよね、朝日新聞出版社で、書かせてもらったのが、不動産投資成功の方程式っていうのがね、今これはなんだっけ、デジタル、書籍で出てるから、まあ、500円なんでね、ぜひ読んでいただきたいんだけど、まあ、そこには細かく投資分析が書かれてるわけ。で、だから、
そういうね、中で、まあ、不動産の投資の、まあ、日本で初めて、ね、僕が本書かせてもらって、それが2000年の2月だから、ね、まだ24年の歴史なわけじゃん。だから、実際にそれ気がついてないわけ。でね、これって、やっぱり国の政策としてね、乗らないんですよ。要するに、国としてみれば、株式ね、とか証券、を買わせる仕組み、投資というのは、株式なんだ。ね、ということで、株式がね、安定する仕組みを作るわけだよね。でもさ、その投資してるね、資金がさ、不動産に流れちゃったら、ね、要するに国の政策としてさ、別に好ましくないわけ。だけど、今僕が言ってるのは、ね、どんどん外国人にね、日本の国土を買われてるわけでしょ？で、実際に危険のリスクのね、高いところも、いわゆる軍事施設の周辺とかも、外国人が買って、研究してるわけじゃないですか。で、あとは、Google マップのようにね、もう軍事施設ももう丸裸なわけですよ。っていうような、ことで考えたときにね、やっぱり不動産、日本の不動産は、やっぱ日本のね、日本人がね、やっぱ保有してないと僕はダメじゃないかなと思うんだよね。だ、そういう面でいくとね、どんどん自由にね、外国人に買われてる、っていうのを、やっぱりある程度、日本の人たちが、自分の国土を自分たちが守るというような、形になればね、非常にいいんじゃないかなと思うんだよね。まあ昔ね、尖閣諸島をね、東京とか買うみたいなのをね、やってましたけど、実際そうなんですよ。直接采配権っていうのは所有者だから、ね、中国みたいに、いわゆるね、地上権っていうかね、土地は売らないっていう、国と違って、日本の場合は、やっぱ土地を所有権で持ってることによって、采配できる権利があるわけだよね。っていうのを、やっぱり、やっぱね、もう少し権利意識っていうものを持たないと、僕はダメなんだろうなと思うんですね。ね、今、どんどん、海外のね、特にね、中国系のファンドの人たちとかが、日本のね、国土っていうのを、どんどんね、買ってきてるわけじゃない？で、まあ、今後のね、経済を考えると、やっぱり僕は、なんだかんだ言って、諸物価の高騰っていうかね、まあ、これを、要するに資産を防衛する論理としては、やっぱりインフレに強い資産にシフトしておくってこと。あともう一つね、最近はちょっとね、トーンダウンしてるけども、まだまだこのね、財産税ってものについては、研究されてるからね。だからそう考えるとね、まあ、ウィキペディア見てくださいよ。財産税ってね、書いてありますけども、まあ、そこにはね、臨時税って書いてあるわけ。昔、富裕税ってあったんだけど、富裕税は廃止されてるんだけど、ね、いわゆる、財産税は、ね、臨時税になってるってことは、いつでも、ね、施行できるってことだ。っていうような、ものがあってね、やっぱりいざって時にね、資産を、要するに、まあ、没収ってわけじゃないけどさ、ね、国のなんか、税金ね、修繕の中で、やっぱりこれからどんどんね、富裕層が狙われるわけ。アメリカだってそうでしょ？だから富裕層の人ほど、やっぱ資産防衛ってことを考えないといけないじゃん。だけど、資産防衛について、まあ、意外に無知な人が多い、わけだよね。だからまあ、わざわざ僕のところに来るわけだけども。でも、やっぱりね、やり方ってあるから、まあ、そこの部分を、ね、まあ、当然あれだよ。要するに法律にのっとったね、形で、やられる方法ってあるわけだよね。まあ、それにはやっぱり不動産強いんですよ。だから、それについてね、ぜひ皆さんね、この物価上昇の中で、自分の持ってるお金のね、資産が、目減りするようであれば、その目減りを、ね、要するに、目減りするのではなく、その資産を、要するに、加速させる、ね、っていう方法を考えた方がいいんじゃないかなと思いますね。ということで、ね、いよいよまた年末のなんか忘年会の話がもう出てきたりね。もうあっという間に1年終わっちゃうね。だけど、まあ、世界の動きというのは、まあ、今年のね、これから大統領選挙が始まります。アメリカのね、その翌年には、今度は、アメリカのね、債務上限問題が出てくる。まあ、そこで日本は確実に巻き込まれるっていうような流れの中でね、やっぱり皆さん、しっかりとね、堅実にいいですね、資産防衛をされたらいいんじゃないかなと思いますね。まあ、そういう面では、今度ね、11月に、またこの辺に書いておきますけども、
CF ネッツ不動産ウィークというね、もので、無料で僕がまた講演させていただくのと、あとはね、今回、不動産投資のね、基礎的な知識知らない人多いから、まあ今更聞けないだろうから、まあ、ね、わざわざこう集めてさ、やるよりも、まあこっそりね、この、セミナーの中で僕は解説しますので、そこで勉強していただければ、不動産投資って意外に、ね、なんだ、難しいことじゃねえじゃんってことは分かっていただけるんじゃないかなと思いますね。ぜひ無料ですからお申し込みいただいて、ですね、ご視聴いただければいいんじゃないかなと思います。今日は大丈夫かな、時間的に。ということで、それではまた。